と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ハンマーの皆様方にお願いございます。選手は全て禁煙でございます。食事もできません。飲み物を飲まれる方はあの建物の外でお願いいたします。大変恐縮ですが、貴重な文化遺産でございます。建物や機械類には手を触れないようにご協力の方をお願いいたします。大体今からね、まあ、大体は50分近くかかると思いますけども、お話をしていきたいと思います。それでは富岡に製糸場ができたその歴史的背景からお話をいたします。明治と改元される10年ほど前になると安政5年、まだ江戸幕府の時代ですね。江戸幕府はアメリカ、オランダ、ロシア、そしてイギリス、フランスと相次いで修好通商条約を締結しました。翌年にはね、北海道の函館、それから横浜、九州の長崎と、まあ、貿易港として開港したわけでございます。当然、まあ、貿易盛んになります。輸出の中心品もこれ生糸でございます。まあ、あの生糸、あの岡安さんの卵もね、含まれるんですけどもね、3種類って言ったらいいですかね。大体まあ7割から8割をそれが占めている。でお茶が約1割ぐらいから作るのでそのぐらいの、まあ、あの彼に。これは当時ですね、生糸はですね、ザクリキというこういう道具を使って糸を取ったんですね。はい、これザクリの道具でございます。こんな道具を使って糸を取っております。当然まあ手作業でございます。大量生産効きません。下にね、蘇生乱造って起こっちゃうんですね。中に悪徳商人出てくるんですよ。外側だけいい生糸でね、中の方は粗悪品とかね、あとはね、あのお客さんの卵を輸出したんですよ。産卵紙っていう紙に卵を貼って輸出するんだけど、ナタデがちょうどいいんですね。ナタデ貼って売っちゃうんだととんでもないやつも出てくるんですね。国際的信用だんだん下がってきます。時は明治と変わります。明治3年の2月、いわゆる富国強兵を目指して殖産興業、これにまあ力を注ぐ明治政府はですね、輸出の中心であった生糸の国内生産の拡大、それから品質の向上、これを目指しましてね、洋式の機械製糸技術の導入を決定します。さらには外国資本を排除して国内資本による官営の模範製糸工場、この建設を決定するんですね。そして、その指導者にですね、フランス人のポール・ボジュナっていう方、はい、パンフレットにも同じ絵がある、写真があるんですけども、ここで白い服を着て立っている方、この方を指導者として雇います。はい、パンフレットにも同じ写真が載っております。子供さんの写真には載ってないかな、なんじゃないと思いますけどもね。はい、指導者に立っているのは30歳ぐらいのまだ若い方だったんですよ。この方を指導者として雇う。そしてですね、政府の方からこの初代工場長の小高純中という方、埼玉県深谷の出身の方なんですね。この方たちが一緒に参画をして、埼玉、栃木、埼玉、群馬、そして長野と自治闘争をするんです。で、工場を建設地に決まったのが富岡であったというわけですね。はい、主な理由でございます。まずね、養蚕が盛んで、ね、良質な米が取れたというのが、はい、第1番のお蚕さんを育ててね、米を取る養蚕、これが盛んで良質な米が取れたというのが1つ目。2つ目は土地がありました。大観陣屋の建設予定地の跡というですね、ちょっとややこしいんですけどね、いわゆる江戸幕府から明治政府が引き継いだ土地、約 1.15 ヘクタールばかりがここにあったんです。周りの地主さん、17軒の地主さんから 3.1 ヘクタールばかりの土地が購入できたというと、土地の確保ができました。3つ目、製糸業っていっぱい水使います。これもですね、既存の用水量がもうすぐそばに来ておりましたので、この水を使うことができたという、4つ目が今度燃料となる石炭なんですけどね、これもね、ここから直線で約11キロぐらいの先の高崎で採掘できたんですね。アタンって、まあ、あんまり品質が良くないんですけども、まあ、いわゆるお湯を沸かす燃料として使うには十分であるということで、これを使うことができたっていう。最後5つ目、外国人なんで見たことも会ったこともないぐらい、これに対して地元町民336名の同意をいただいてご理解をしていただいたというのが主な理由っていうわけでございます。明治4年の初め頃から工事始まるんですね。特化工事でやったんでしょう。明治5年の7月には主な工場の建物完成をいたします。ただね、工場が集まらない、外国人が仕事を取られる、ね、油を縛られる、こんな噂がね、まことしやかに流れてたんですね。まだ外国人が見たこともあったのかと同じじゃないですか、ね、ということでね、政府の方もですね、工場建設の意義、それからそういう噂、妄言、惑わされるなという国有書、これを何度か出してね、ようやく
約2ヶ月ほど遅れて明治5年の10月4日創業が開始できたというわけでございます。まず官営の時代が全部で21年間続くんですね。明治26年の10月今度三井の方に払い下げるの9年ぐらい続きます。次はこの横浜の三景園で有名な原三景の原合名会社というところに経営が移って37年近く続く。で昭和14年の7月今度は片倉工業の方に経営が移る。今でも一部上場の大企業なんですよ、ね、あの太平洋戦争を挟んで昭和62年3月創業停止するまで全部で115年間、富岡製糸場は近代製糸の発展とともにその歴史を重ねてきたというわけでございます。はい、それでは今度はね、私この向こう側に行きますから皆様方はちょっとあの向きを変えてください。はい、こちらで話をしますよ。建物を見ながらお話をしますね。はい、その前にここに写真があります。パンフレットにも同じ絵があるから後で見てくださいね。今だとパンフレット濡れちゃうかもしれませんけどね。はい、これは富岡製糸場の前景でございます。約ね 5.4 ヘクタールあるんですよ。ピンとこないですよね。東京ドーム皆さん知ってるでしょ、野球場、ね、あのメロンパンをちょっと潰したような感じですね。あれが約、ね、4.7 ヘクタールですが、東京ドームの建物がすごく入ってちょっとおとぎが来るくらいの広さというのが富岡製糸場の広さでございます。はい、真ん中に創糸場とありますよ、一番メインの建物、ね、あのちょっと向こうにあるんですが、ちょっと見えないんですが、後で行きますからね、創糸場。それから右上に西沖前と今保存修理がやってる建物、これもね、来年の3月頃には一応完成する予定だというふうになっております。ちょっと遅れるかもしれませんけどね。はい、それから東沖前所、それがこちらの建物、東沖前所、まあ、ちょっとまだ保存修理やってないんで、ちょっと電源開けてますけどね。この3棟が平成26年の12月10日国宝になったんです。近代の建造物としては東京にある旧東郷城、現在の迎賓館赤坂離宮について2番目なんです。なんと近代都遺産としては初めて国宝になった建物というわけなんですね。はい、そして一番上は右端通りで車体部分でこう書かれてるんですけどね。車体部分どこにあるかというと、そこに一つや高い、ね、木があるんですよ。あの近辺に車体、あのまずまかない所があったんです。あ、ごめんなさい、私は話が飛びました。車体部分、ちょっと左の建物並んでますよね。まあ、座席のなんか体験なんかもできるなんて左の建物並んでますけど、あれが車体部分でございます。で、工場の建物だけは2階建てになってる、ね、でもこれはね、三井の時代以降だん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 増えてた建物。じゃあ初め何があったかというと、はい、そこに一木や高い建物の木がありますよね。あそこにまかない所が建ってます。食事なんか作ってます。お風呂なんかもそこにあったというふうに聞いてます。この右側に前と後ろ側に2階建てで工場の指揮者が立っていたというのが当初の様子で、ね、ちょっと見えないんですけど、見えないというのは全然今ないから見えないです。建物のちょっと斜め向こう側、指揮者のまあ前になるんですけどね、診療所もあったんですよ、ね、え、もう創建当時から診療所があって、しかもね、治療費、官営の時代ですからね、治療費、薬代、入院費、全部工場持ちであった。で、まあ、恵まれた環境にあったというのは当初の様子でございます。はい、それではこの建物の話をしますね。はい、西沖眉所、東沖眉所、これ沖眉所って言ってるからにはこれね、倉庫なんですね。眉倉庫ですね、はい、これね、長さがね、長いんです。 104.2 メートルあるんですよね。西も東も 104.4 メートルあるんですよ。そしてね、幅は 12.3 メートル、木骨レンガ像、ね、鉄骨ではないんですね。木骨レンガ像という西洋から入った建築技術で建てられたんです。ただね、屋根はね、日本から吹いてあるんです。レンガをする目地の像、あ、これ目の方は線になってるんですね。それだったらモルタルを使ってレンガ積むんですよね。セメントが輸入品でなかなか手に入りにくかったということで、漆喰を代用して漆喰、ね、それでもってレンガを積んでる、まあ、線は大体似たようなものですからね。日本技術で、いわゆる、まあ、特徴をよく持ったんですけど、日本技術の特徴を持った建物だというわけなんですね。まあ、技術を生かした建物があるということでございます。じゃあこれ繭倉庫というからね、皆さん繭全部にしまっていたと思うでしょ。違うんですよ、繭をしまっておいたのは2階部分だけなんですよ。西も東も2階部分。はい、どうしてかというと、当時ね、養蚕というのは年1回でね、あの
今っていう春語、春語とは春の開口って感じですけどね、に行きたいんですよね。前にはね、農家さんからね、運ばれてくるんですよ、前は農家さんから運ばれてきます。その時にはね、まだ中の種木は生きてるんですよ。生剣、あるいは生繭っていうんですよね。でそのままでは10日から15日でこれね、がんなっちゃう。だからね、来たらすぐね、加熱して中の種木を殺すんですね。それでね、乾燥させます。乾燥技術がまだちょっと未熟、半乾きなんです。今度はカビが入ってきます。ということで、しまいながら自然乾燥と報道とですね。だから風通しのいい2階部分を倉庫にして窓の覆い包みになっているといいます。条件鴨という製造所の箱に繭を平らに並べてね、棚状にしまっておいたというのが工事の保存方法なんですね。はい、ただね、もう今はもう棚なんかありません。だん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 技術進歩すればカラカラに乾かせるようになります。今度は、ね、袋詰めにしてしまうんですよ。棚邪魔になりますから、棚は今取り外してあります。2階部分見学できます。外階段がありますからね。あそこ上がっていくと2階のね、倉庫になってから見えまして、しかも 104.4m 全部ね、東沖町は見渡せますから、ぜひ後で上がってみてください。はい、あの一度取れましたらね、暮らし宝屋はきれいに取れますよ。はい、というわけで、ね、じゃあ1階部分何にしたのっていう話ですね。1階部分は、ね、事務所だとかね、マウンド取り扱い所、あるいは地域の一応看板所、雑居場所はこのようにしたんですよ。ただ西沖場ではこちらから向かって大体半分に来て、右側部分が石炭置き場になっていたというわけなんですね。で今保存処理やってますけど、そこまで戻しちゃうとね、下何も使えなくなってしまいますので、もうちょっと現代に近い形で今復元修理をしているというわけでございます。はい、なんでこんなでっかい建物2つも作る必要があったのかって話になりますけど、先ほどちょっと言いましたけどね、養蚕年に1回なんです。ですから年間操業するのに必要な大量の繭を農家さんから買い入れてしまっておく必要があったということで、大きな建物が2つ必要であったというわけなんですね。はい、今ではって言っても、私たち子供の頃、昭和30年代もすでにそうなっておりましたけども、春号、夏号、秋号、晩秋、晩晩秋なんてね、年2回、3回、4回とも養蚕を行うようになりました。これもお蚕さんの卵の保存法、そうだ、いろんな、ね、技術が向上したためであった。作った当時はまだ養蚕は年に1回であったというわけでございます。はい、これでお蚕さんの数え方ご存知の方いらっしゃいます？せいぜい繭を作る寸前になってもね、7000匹か8000匹か幼虫ですよね。1匹2匹で数えないんですよ。1頭2頭って数える。つまり家畜扱いであったってことですね。牛さん馬さんと同じ数え方でございます。はい、それではこの斜めに行きますよ。レンガの並び方見ながら行きますからね、水溜りにちょっと気をつけながら斜めに行ってください。そこで発展するようになってね、海外の人はブランドの鳥なんていうのはやっぱり非常に仕上がりがね、おしゃれがよく、はい、これがフランス鳥のレンガの壁でございます。でこの白くなっている部分がこれ漆喰だと、こういうわけなんですね。はい、どうですかね、またフランス鳥みたいなんて思ってるのを私だけでしょうかね。皆さんにはどう映るでしょうか。フランス鳥のレンガの壁でで、あれじゃないですからね、でフランス語でフランス語でこれを切った当時は、これを切っていないね、レンガを焼くレンガ職人なんていなかったんですよ。だから瓦職人にレンガになってたと思っています。焼いたレンガなんですよ。初期の段階、焼酎温度に下がったんで、色むらがあります。僕はこれ、かえっていい味を出してるので、非常に感じるんですよね。瓦職人で焼いたレンガ。じゃあこの瓦職人、一体どこから着いたのか。はい、埼玉県の深谷から来ていたんですよ。だからこれ、なかなか影響を及ぼしたんでしょうかね。その後、深谷の町はレンガの町として発展することになるんですよ。まあね、何年か後で渋沢栄一がね、こっちに来られたんですけども、まあ、渋沢栄一がレンガ工場を作ったからという方もおっしゃるかもしれませんけども、根っこの部分はここにあったんじゃないかというふうに想像して、ところで来てまいります。はい、それでは今度は、はい、木工とレンガの間近に見えますよ。はい、この柱なんですけどね、これ杉材なんですね。はい、群馬県では両毛の産だ、赤城さん、神田さん、広木さんなんですけど、
三宅山の方から切ってきた杉の木を、まあ、主に大島社として使っています。この建物の中に92本ぐらいの方を登場しました。はい、1社あったというのは半日近くの1本の柱でございます。大島市は1階から2階までの方ですね。でこれ横にあるし、これはですね、この木なんで、この木なんですけども、これはですね、松なんですね。巨大な松です。伊香保温泉の玄関口渋川から多分ね、草津温泉行くときに中野町ってところがあるんですけども、そちらの方から聞いてきたね、松材を、まあ、主にこの梁としてる。よく見てください、奥の方に行ってる梁は中は見えないんですけども、上も下も柱を挟み込むようにして梁が形成されてますよね。これ挟み梁、挟み梁っていうふうに呼んでおります。ただ中の部分はここではちょっと分かりにくいので、これから総集の方に行きますので、よく中分かりますので、ここでまた確認してみたいと思います。はい、じゃあ次へ参ります。アボの広瀬駅前の方が一日です。もちろん黙ったと思いますね。はい、それではちょっと右側ということをご覧いただいて、ここは行ってもらいたいと思います。見てもらいたいのは左側の方です。こちらがですね、検査人こちらはね、倉庫よりも1年ちょっと遅れてできた場所ですね。明治の頃で11月頃に完成したと推測されたもこちらに行くのは16年かと。こちらはですね、いわゆる金属の検査人、検査人とフランス人と男性技術者2名の指揮者としてまず建設されたですね。まあその後ですね、外国人の方がスーパーの方がございますけど、外国人が帰ったんで、1階は事務室に改装され、2階は図書室に改装されて使われた。写真の話題はちょっと見せましたので、張り付いちゃうんですね。はい、これが紀元室の写真でございます。はい、後ろの方にも回ってきますからね。はい、真ん中のマントのピースはね、輸入した大理石を使っているということでね。はい、結構豪華な部屋が2階にはございます。はい、行きますよ、回ってみますよ。はい、結構豪華な部屋が2階にはあるんですね。はい、輸入したマントルピースを、マントルピースは輸入した大理石を使っているということでございます。こんなお部屋が2階にはある。ただね、ちょっと見てみるとね、その入り前の出っ張りはちょっと気になりますよね。あれはね、大正の初めの頃に増築された道具なんです。それから正面の方に見えるね、今度ね、タイル積みのね、タイル張りの出っ張りがありますよ。これはまた昭和の初めぐらいに増築されたものですね。まあ、当時はまあ実験のところでやっているので、検査人からですね。では今度は次へ参りますよ。はい。ちょっとじゃあ今度は本能に入ります。外観に入りますね。臭み型の石があります。臭み型の石。これね、金目石、あるいはキーストーンと言われるんですね。重要の用っていう字書いて金目なんですね。金目石、あるいはキーストーン。このアーチを固定する役割をしている石でございます。ただね、明治5年の文字が富岡製糸場の歴史を物語っているということで、今はシンボル的存在になっている。あのパンフレットの表紙にも写真が載っているということでございます。はい、次へ参ります。ずっと歩きながら行きましょう。まあ、私さっきからですね、検査人との検査人からちょっとがしつこく言っちゃったんですけどね、まあ、実際のところは検査人は済まなかったんじゃないかと想像できるんですよ。なぜかというと明治6年でしょ、ね、まだこの辺田舎でございます。まあ、今でも田舎でないですけど、結構田舎になります。まあ、とにかく次になった検査人はね、ちょっと詰まったですよね。30歳と30前ですね。で相談してね、これ、このままに何か遊びちゃったらしいんですよね。しかも勝手に。まあ、結局それが大問題になってしまうんですよね。10月の末に、11月には落札ということで、まあ、すまなかったんじゃないかなというふうに、まとまったり。ただ、できるまでは当然、仮宿舎に。検査人としての技術というのは、ベランダの建物、女房館でございます。こちらも明治の頃
こちらの建物はですね、いわゆる明治の初めの日本の工場にですね、機械によるリトルの技術を教えてきたフランス人女性教育、ここら辺となりますかね、はい、ちょっと左側、フォアキーの方ですけど、あの日本人のね、工場ですね、機械によるリトルの技術を教えてきたフランス人女性教師4人の記者としてまだ研究所になられてますね。でもできたのが11月でしょ、翌年の3月に帰国してるんですよ。5ヶ月半ぐらいしか住まなかったんじゃないですか。当然まあできる前はですね、彼氏さんに住んでおられましたから、技術さんはしっかり日本人の行動に教えていました、ね、はい、彼女に帰ってから随分してからなんですけどね、1階はね、食堂に会場してて、食堂で施設管理、2階はね、会議室に会場されてね、会議室で施設管理した。見てもらいたいのはこのベランダの天井板、はい、天井板格子状に組んだんでしょ、これ皮脂掛け天井、皮脂掛け天井というふうに呼んでいます。これはね、もう創業のそのままの状態が残ってますね。当時の洋服の特徴を呼ぶ天井です。九州のグラマテラの長崎のグラマテラが行くのはね、このベランダの天井として同じだったようなと言われますが、いらっしゃるんですけど、当時の大変なスタートです。ただ明日の方が10年ほど早く、繭から糸を取る仕事を繰糸って言うんですね。まあ、ちなみに綿花だとか羊毛から糸を紡ぐのは紡績と言います、ね、ここはまあ紡績工場ではなく製糸工場、繭から糸を取る繰糸という仕事をこの中でやっていたというわけでございます。非常に長い建物でね、この東沖までから向こうの工事だったの西沖までずっと長い建物で 140.4m あります。だから倉庫よりもまだ 36m も長い建物ということになるんですね。屋根の上にもう一個屋根が乗っかってますね。あれ腰屋根って言うんですよ、腰屋根。どんな機能をしていたかというと、ちょっと待ってね、はい、写真がございます。はい、工場が一生懸命ね、これ初めてここに設置されたね、フランス式葬式で一生懸命糸を取ってるあの写真があるんですね。はい、こんなこれ人形ですからね、こんな大勢の人形どうやって作ったんだろうってね、結構お金かかると皆さん思うでしょ。はい、実際はね3人だけですからね、初めの3人だけ、あとは鏡、何人でも増やせるんですよ。はい、ね、こんなのですね、眉を煮ながらね糸を取ってます。だから湯気が立つんですよ、ね、ものすごい湯気が立つ、ね、ここからね、だからその湯気を抜くための装置、あれがあの腰屋根です。はい、あの白くなっている部分が全部引き戸になっていて、あれをまあ開閉していたというわけなんですね。はい、じゃあ目を下に向けてください。この窓が多いですよね、窓が大きいですよね。これね、電気来たのが大正8年ですから、あの明治は45年までありましたね。ですから約半世紀近くにわたって自然光のもとで作業するということで、窓の多い大きい作りになったというわけでございます。で、特にまあ上の方の窓見てください、板ガラスはまってますよね。そして板ガラスがはまってますよね。当時ね、ギアマン、いわゆるガラスのコップを作る技術は日本にあったんですけどね、板ガラスを作る技術は日本になかったもんですから、あの板ガラスとそれを貼り付けるパテ、鉄製の窓と一緒にフランスの方から輸入したものでございます。ただどの板ガラスが当時の輸入品ですかって書いてもね、成分分析やってるわけじゃないので、あのこれがそうですって言えないのはちょっと残念なんですけどもね、まあこんだけ残ってるんだから、私個人的にはね、随分残ってるんじゃねえかなと思ってるところでございます。上も下も本当は鉄製の窓がはまってて、回転窓になっていたというのが当初の様子でございます。ただ下の方はいつの間にかね、この木製の非常に変わってるんですよね。これもね、いつ頃変えられたかちょっとね、文献がまだ出てきていないそうでございます。まあこれも私の空想で申し訳ないんですけど、想像で申し訳ないんですけども、まあ戦時中か戦後間もなくぐらいじゃないかなというふうには思っているところでございます。ちょっとまだいつ変えられたかわからないのが現状でございます。じゃあ次へ参ります。だいぶ雨強くなってきた。
やっぱどうしようもないって感じ。走ったら事故かな。このフランス式葬式、これ2人分ですよ。これを片側だけでもって150人分、150カバずらーっと並べます。農家の方にもね、150カバずらーっと並べます。まあ、海外でも大体今150カバ一般的ですから、まあ、全部で300あるわけです。世界最大規模の製紙工場であったというのが言えます。まあ、そうですね。
海藻毒が残ってるんです。その海藻毒を取り込むとね、これはこのね、作業台が真鍮製で黄金に輝いてたんですね。もうね、言葉にもね、まあ、機械にも外れてますからね、言葉にも全部作ったもんなの表現をしてるんですよ。これで、まあ、当時一緒に来た日本人たち、あるいはこの辺で行った本人たちも同じような気持ちだったんじゃないかなことが想像できる部分と、まあ、これね、あの富山に行っていう本人たちで買って出版されてる。もし、よろしかったら読んでみてください。あの、バイトリーの方もよろしく。そしてですね、あの海外ではいきなり大枠に参りしまう。これ日本で言うと大枠に参りしまうと、まあ、湿気問題関係するんでしょうかね。要するに、プロセスを作ってやったら、ちょっと品質を持ってしまうという。しましょう、というのは、ザクリンとして感じようと。それをね、引き伸ばしながらね、大枠に分け回して、浴び返しても、引き伸ばしながら、大枠に出した。で、浴び返しても、窓際の工事に並んで、でその浴び返し機と、ガス水槽、これを動かしていたのが、通常、車エンジンと呼ばれる、この上下エンジンですね。はい、これね、アメリカの2メートル10センチある。かなりでかいものですよ。ね、これはね、大正9年、電気モーターに変わるまで、使用エンジンとして活躍をしたと、いうわけです。残念ながら、これがここにはない。世界遺産になった頃にですね、これを返していただけませんかっていうことなんですけど、なかなか返ってくるもんじゃないんですけどね。実はね、企業が、企業がいわゆる町工場の富士山が、これの復元機を発生するものなんですけど、実際にはね、あの明治村まで行ってね、何回か行ってですね、分解させてもらって、関東の民間でね、分解させてくれたらしいんです。なんか、そばにから、復元しますと、ほぼ当時の同じ様式、同じものと同じその形、同じ様式を持って復元しました。ただね、復元したことはね、復元を使ったし、それがね、二重詰まりの前に、先ほど言った明治5年の前にところをくぐって、60メートルぐらいまっすぐ行くとね、動いております。今日はね、運の行く。本物に動いてます。どういうことですか？本物は電気で動いてます。蒸気で動いてます。はい、あの蒸気で動いてます。本当に。ただ、動きもね、こっちで活発に。ぜひ見てください。どのぐらいの大きさがね、この対象で、電気モーターに変わるまで、使用電力として活躍する。ここまでは、明治大正の話、昭和の話ですね。はい。これ、廃止さんね、蒸気の機械、これはね、昭和の時の状態のまま保存されている。これは日産さんの造車、日産プリンス、スカイラインと日産プリンスで作ったものですね。昭和55年の上で取り扱いされている。当然、まあ、海外にも出版されているので、今でも増えているところが結構あるんだよ。国内では、隣町にある安中市にある水石場というところが今と同じ。もう一つはね、山形県の坂田にある松岡先生のところに戻ってね、今の形が変わっちゃってるっていうのがいいですよね。持って見ている前のちょっと先へ進みますかね。はい、会場の内容者が初の頃にできたと思います。それがですね、この機械の場合ですね、ここで見た万葉の風景万葉の風景バクツのそれにね、3畳から4畳ぐらいの運転車に入れて運んでいくから、で、これが当然、まあ、他の、まあ、運び方があったんです。この機械の場合にはこの箱根した場合は、どこからか東京を食べ、分かりやすいのはどこにあるんですか。アラバイの補充層という中にためられます。ためられた場合は次に送られてきます。作長作長の作は検索の作品の作品、分かりやすい。
国境は、自分が高いというのが、
ベランダの窓を見せているので、窓にはよろんど、あるいはガラスのところにね、風通しのような居所がついているというのが特徴です。家が快適な空間ですから、先ほど、ブロンダという意味なんですけども、これ、特別的なという意味ではなくてね、15から18年間、ヨーロッパ国に存在するために、水中とか、このように暑さという湿気、これをね、人間が対応するために建てられた建物だというのが、先ほど申しました、この建物の予定さんのこのブロンダの様子を建てられています。そしてですね、この建物の建物はですね、地下室がある、中で確認がありますね。こんな地下室があるんですね。こんな地下室があるんですね。まず多いのはね、食料品と品質で紹介してもらうのがあると思います。あとでも半分くらい食料品庫ということで紹介させてもらう。ここだけは地下室があるんですね。はい、後ろの方見えますかね。よくは、はい、こんな地下室がここにはあるとで、ね、これ全部ね、見部屋に分かれておりましてね、見部屋に分かれておりまして、一番奥ですね、人が潜れるぐらいの大きな穴がね、上に開いてるんですよ。だからね、シェルターじゃなかったんだ。明治6年当時の経営不安ですよね。防火に襲われた時にですね、床下に逃げる穴じゃなかった。まあ、想像はできるんですけども、まあ、何の文献がありません。ましてや、水のもんであれば、ね、人間なんかあろうはずはございません。ということでね、一応まあ、想像の一日は、なし得ないということで、まあ、食材品として、そういうことになっていると思います。それじゃあ、ちょっとこれ、今度に、もう一度向こうに行きながら、歩きながら話しますかね。指導者の皆さんもね、まあ、これ、文化はね、ここで2年ぐらい来たんですけど、明治8年に、12月に建てたのに、建てたとあとは、これね、当時の市長になっていて、とにかく最高当初の山のことですから。ということで、当時のこの長岡の、ね、建てる場所になってたので、今度これが、後から取り出した構造がですね、空気室となります。今、名残の教室のプレートが、あの辺に一つと、それからこちら側に、見ることができるというわけで、こちら側に立ったのかなと思います。じゃあ、次に参ります。正面の建物、これがですね、大正7年にですね、大正7年に農家を移築して、それで建てた春間寮という寄宿舎です。ですからね、2階の方はね、4部屋ぐらいの大部屋になっております。大正7年。で、向こうにね、こんなちょっと見づらいんですけども、2棟、昔の学校を思い出すような建物が2棟並んでますけど、あれが昭和15年に新築をされました。こちらは右側が浅間寮、左側が三代木寮という寄宿舎でございます。
こちらもすごく新しいんですよね。ただ昭和15年でいうともうね、あの日中戦争始まってるんでね、ちょっとまあ、あんまりいい土材を使っていないらしくて、ちょっと最近歪みが多くて、ね、危険のような状態になっているというふうに聞いております。はい、まあ、こんな寄宿舎、あの当時の、ね、あの経営者たちみんなですね、工事さんたちを大事にしたようでね、日当たりの良い南側の方に、あんな生寄宿舎を移動してきたというわけでございます。はい、日本における近代政治の発展というものは世界の絹文化に大きな影響を与えました。良質な生糸、大量生産できるその技術を発展させたことは、それまで特権階級のものであったいわゆる絹をですね、世界中の一般の人々に広めて、その生活や文化をさらに豊かなものにしたというわけでございます。富岡製糸場はその近代製糸における海外との技術交流、日本独自の技術革新、まあ、これらが確認できる場所でした。当然まあ生糸の大量生産化など原料前の大量生産化も必要だったわけですから、それを実現した一先の立花屋旧立、藤岡の高山社跡、そして下仁田の荒船風穴とともに、富岡製糸場と絹産業遺産群として世界文化遺産に登録されたというわけでございます。で、片倉工業というところ、創業停止してからなお18年間この建物を守り続けたんですね。もう一銭も稼がないんです。もう費用だけは何億近くかかった時もあったというふうに聞いております。まあ、当時の経営者それから株主さんには頭が下がる思いでございます。その後は富岡市がそれを引き継ぎ、あといわゆる富岡市民がそれを引き継いだというわけでございます。これからこんな私たちも皆さんと一緒にですね、あのこれら貴重な遺産を守って、また将来に引き継がなければならないと考えているというわけでございます。まあ、大変まず雑把な説明であったんですけどね、これで私の解説が終わるわけでございますけども、先ほど言った地下室がですね、あのその中に、まあ、普段あまり入れてないところなんですけど、今ねカフェをやってましてですね、入ることができます。まあ、あの地下室そのものは見ることはできないんですけども、ここに地下室があったよ、壁の、あの厚さはこのくらいだったよというのがあの床に書いてありますから見ることができます。まあ、そんなのもちょっと見てもらうのもいいんじゃないかなと思いますので、別にまあ影利用するしないは別としてですね、あの見学に入っていただければと思います。本日はですね、私の拙い解説にあのお付き合いくださいまして誠にありがとうございました。どうもありがとうございます。ありがとうございました。